はじめましての方もご常連の皆様も、 IT ジャーナリストの宮脇敦史です。よろしくお願いします。今 YouTube 界隈で広島県の安芸高田市の石丸伸二市長が大人気です。宮脇チャンネルかっこかりでも紹介したこちらの番組、逆切れマスゴミが中途半端に石丸市長を挑発し、逆にコテンパンにされ涙目で逆切れ、議論すり替えを行ってしまう。番組で紹介した時には280万再生でした。それから3日後に480万再生を超えていたんです。また安芸高田市の公式 YouTube チャンネルの当該の記者会見を紹介した番組も40万再生だったものが同じく84万再生と倍増、2倍以上になっておりました。さらに今次々と関連動画が作られています。それらも軒並み再生回数が高いので、これまあ今 YouTube 界隈で回っている状態になっています。さらにテレビ朝日系列の広島ホームテレビの YouTube 公式チャンネル、こちらの方でも石丸伸二市長を取り上げた番組は多くぐるんぐるんと回っております。その大人気ぶりというのは、広島ホームテレビのこの公式 YouTube チャンネルにある他の動画の再生回数と比較してみるとわかります。他の動画と言いますと2桁、多くても4桁なんですが、石丸伸二市長絡みの動画は少なくても数万の単位になっていて、今から1年前の石丸伸二市長と議会との対立を描いた番組、なんと397万再生しておりました。それではそもそもこの議会対立とは何か、この原因あるいは遠因になるかもしれない、そんな事情を石丸伸二市長が当選した直後、週刊プレイボーイの取材に、まあインタビュー取材に答えていたんで、そちらより紹介します。河井克行元法務大臣が現金をもらっていた安芸高田市長が辞めたので、副市長が市長選に立候補するというニュースを見ました。しかも他に立候補者がいないので、無投票で副市長が次の市長になると。そもそも辞任した市長は前の市長の後継として無投票で就任していました。この副市長はそうした2人に仕えていた人です。するとお金をもらって辞任した市長が4年後にまた戻ってくるという筋書きまで想定できました。この筋書きというのはあくまで石丸伸二市長の個人の感想ですなんですが、これを踏まえた時に、これまでの議会からした時に石丸伸二という存在は邪魔者だったと推測することができるんです。それでは次にメディアとの対立を見ていってみようと思います。石丸伸二市長は6月の定例会見でも記者とバトルを繰り広げておりました。その動画をざっくりとまとめてみると、石丸伸二市長の主張するところというのは、ちゃんと伝えていない、メディアがちゃんと伝えていないというものでした。中国新聞に中国新聞系が株式の約 35% を持つ RCC 中国放送は、市長が議会と対立しているとは伝えるが、そもそも論で議会の方が対話を拒否している、このことちゃんと伝えていますかという主張です。石丸伸二市長が週刊プレイボーイのインタビューに答えたことを踏まえてみたときに、こうした構造というのは各所であります。そして我が町東京都でも見たことがあります。今の小池百合子都知事が初当選したとき、当時の議会与党だった自民党の都議団が態度を硬化させました。また意外に思われるかもしれないんですが、あの石原慎太郎さんが都知事に就任した時に最も心を砕いたのが議会対策だったとのことです。これは二元代表制なので、首長と議会との対立というのは、まあ、ある意味当然といえば当然の話なんです。ただ当時も今も日本のマスゴミ、あ間違えたかな、日本のマスコミの皆さんというのは往々にして小池百合子都知事の応援団になり下がっています。 TBS ひろみが小池百合子都知事が求めた握手を当時の自民党都議が拒否したというこの捏造事件、今ひろみ握手拒否捏造事件としてニコニコ動画に保存され続けております。石丸伸二市長は小池百合子都知事との正反対、今で言うならば真逆のパターンでマスゴミに標的にされているということじゃないでしょうか。その一例を6月29日の中国新聞デジタル、こちらより紹介したいと思います。それはもう見出しに現れているんです。
広島県安芸高田市議会市長への問責決議案可決、道の駅への無印出店計画めぐり市長不信任決議案は否決、市長への問責決議案は可決されました。対して市長への不信任決議案は否決されました。問責決議に法的拘束力はありません。一方の不信任決議が可決されますと、首長は辞職するか議会を解散しなければならないという法的拘束力がバッチリあります。端的に言って、どうでも良い方を見出しの先頭に持ってきてるのが中国新聞デジタルということになるんです。あえて言うなら、問責決議とは議会のお気持ちの表明に過ぎません。一方の不信任決議は議会と市長、首長との真剣勝負です。ところが中国新聞はお気持ちの表明を先頭に持ってきて、真剣勝負の方を取ってつけたようにではなく、本当に取ってつけているんです。ヘッドラインをパッと見た読者の中には、市長にペナルティが課せられたのかなって錯覚する人少なくないんじゃないでしょうか。白がこう言ってます。まだマシ。同じ話題を朝日新聞は、安芸高田市長問責決議案を可決、無印良品の出店計画議会軽視だと見出しを打っているんです。不信任決議案が否決されたことに見出しでこれっぽっちも触れていないんです。なんだかメディアスクラムで石丸伸二市長を潰しにかかっているように見えてならないんです。なお不信任決議案について朝日新聞は次のように伝えております。一方、この日予算削減に反対した議員から市長に対する不信任決議案も提出されたが、反対多数で否決された。議員は決議案の可決で市長が議会を解散することになると指摘、対立の解消は選挙に委ねるのが最善と訴えた。ただまあ賛成2の反対14だったとのことです。記事を書いた朝日新聞の岡田翔平さんは、市民に選ばれた議員の名前を書いていません、これどういうことでしょうかっていう気がするんですが、その議員さんは熊高正造議員で、その主張するところは実に真っ当です。対立の解消を選挙に委ねると言うんです。すなわち不信任決議が可決されたら、首長は自ら辞職するか議会を解散しなければならない。議会が解散されると選挙が行われます。すなわち信を問うということで、いわゆる憲政の常道です。ところが議会は信を問いたくないという結果を出したんです。すなわち、次に選挙やっちゃうと落っこっちゃうかもしれないと怯えた、恐れおののいた議員さんが多かったと見ることができるんです。そしてこのことを中国新聞を筆頭としたマスコミは伝えていないんです。それではここで、今 YouTube 界隈で大人気のぶっちゃけで言いますと中国新聞のデタラメっぷりを紹介していこうと思います。石丸伸二市長は記者会見で、中国新聞は恵比寿記者の署名記事で、市長には関係者との合意形成や調整を図る責務があると書いておりますが、この関係者は誰ですかと問いかけます。ここで中国新聞側の怯えてるんですかという挑発が登場します。いわく、メディアを市長の土俵に乗っけてどうするつもりですか、怯えてるんですか、おっかないんですかということなんですが、それすなわち市長の土俵に乗っては中国新聞の皆さんは戦えないという自白をしているということになるんです。それが証拠か、中国新聞社側は記事を書いた恵比寿記者の他に上司と思われる編集次長が参加して、会見で恵比寿記者が答えようとするところを遮っていたようです。そこから石丸伸二市長は、保護者同伴ですかだとか、お父さんがかのようにおっしゃっておりますが的な感じで、いわば皮肉を述べておられたんですが、署名記事書いておいて、いざ記者会見で保護者同伴というのは、ぼっと頬をあからめるほど恥ずかしい行いじゃないんでしょうか。さて、石丸伸二市長が問いかけた関係者について、中国新聞側は議会と無印良品、そして山積を挙げました。その上で中国新聞の保護者あるいはお父さんは、合意形成をするのがトップの責任ではないか、根回しをしろなんて言ってんじゃないんですよ、調整をしっかり図って説明を果たしながらですね、やっていくっていうのがトップの役割じゃないか、使命じゃないんですか、それが違うって言うんだったら言ってくださいと石丸市長を挑発してみせます。
まるでプロレスラーのマイクパフォーマンスかラップバトルのようだったんですが、文字通りの返り討ちにあっちゃいました。なぜなら無印良品と三セクとの合意形成はできていたからです。よって反対しているのは議会だけ。そして議会だけが反対していることを中国新聞伝えてないですよねとズバリ指摘しておりました。先ほどの朝日新聞のように問責決議の可決だけ伝えて不信任案が否決されてことを伝えていないのと同じ手口です。ここから石丸伸二市長は一気呵成に攻め立てます。議会以外とは話が済んでるのに、あと議会が反対してるだけなのにどのように合意形成するんですかと、まさに正論ゴールといったところです。これはマスコミ全般に言えることなんですが、石丸伸二市長は中国新聞のお父さんに次のように語りかけます。批判だけをするだけしておいて、あとはあなたが考えなさいというのは言いがかりに近いと思います。そして具体論を持っての批判でなければ誹謗中傷と同じだと、それは恥ずかしいことだと論評を加えておりました。その上で中国新聞の問責決議の記事で突如という表現を使った恵比寿記者に対して、それあなたの感想ですよねとバッサリ切り捨てておりました。問責決議に至るまでのプロセスがあったということです。中国新聞に代表されるマスコミというのは、自分たちは紙面や電波を使って好き勝手にやりたい放題書いておきながら、放送しておきながら、反論されたら保護者同伴で記者会見に挑むんですか？その一方、説明しろと言っても答えはしません。白がこう言ってます。持ち逃げ磯子。東京新聞の望月磯子記者らしき人物は、財務省の決裁文書の書き換えを強制されて自ら悲しい選択をした方のご家族とともに、恐縮ですがとばかりに望月磯子記者らしき人物に直撃取材をしたところ、その赤木さんを確認した途端ギャーと叫んで東京新聞の社屋に逃げ込んだとのことです。石川県の長谷博知事がご自身の肖像権侵害を理由に、石川テレビの社長に定例記者会見に出てこいよと呼びかけていますが、未だ実現していないようです。これ一般常識で見た時に逃げているということになりはしないでしょうか。新聞記者、新聞社、マスゴミというのはそういう人たちの集まりなのかもしれません。そろそろまとめに入りますが、その前に一つだけ石丸伸二市長に苦言らしきものを述べておこうと思います。石丸伸二市長は6月の定例会見で、メディアが伝えないから YouTube などを使って発信していると、本来的には YouTube などの発信は必要ないものなんだと主張していました。これもちろん分かった上であえてメディアを挑発してるんだと私は理解しておりますが、もはやネットがありますの時代なんです。あえて言うならば、ネットメディアで輝くことができない記者や組織体がオールドメディアにしがみついているんです。日本新聞協会は今皆様の NHK が目論んでいるネット配信を必須業務に加えようとしているこの動きに猛烈に反対しております。これがオールドメディアにしがみついている証拠です。資金が潤沢な NHK がネットを本来業務にしたら、新聞は太刀打ちできませんという情けない話です。だってそうは言ってもそれでは NHK だけになってしまうじゃないかという反論があるのであれば、すでに答えはお示ししました。広島ホームテレビが石丸伸二市長を扱った動画が多くの人に支持されて見られているということは、この再生回数で可視化されております。これ考えてみれば当たり前の話なんです。選挙を通じて多数を得たのが市長なんです。言い換えればそれはマーケティングリサーチの結果なんです。批判をするなと言ってるんじゃありません。具体的な批判ではなく、誹謗中傷のレベルでお気持ちを表明し、それあなたの考えですよねというレベルのことしか伝えていない。そんな新聞から読者が消えたざんまとなっているということです。もはや公共のための情報共有というのはネットでできます。市長の記者会見という切り取られていない生の声にネットで触れることができるんです。そうなってくるとやっぱり軽減税率も日刊新聞法も消えたやったとすべき時がやってきた、そんな気がする今日この頃でございます。
再生回数という見える化によって我々の魅力がコンテンツをブラッシュアップ、より輝かせることができるようになりました。我々の魅力は無力じゃないんです。というわけでみんなで頑張っていきましょう。最後までご視聴いただきありがとうございます。今回の番組をお楽しみいただけたのならば、いいねをクリックしていただけると嬉しいです。それでは番組最後の運試し、みやちゃんじゃんけんじゃんけんグー、私がグーなのでパーを出したあなた、パッとしてグー、おめでとうございます。私と同じグーを出したあなた、ピシッ、クロスカウンティングやるね、何者だ。そしてチョキを出したあなた、じゃんけんでチョキは最も難しい手の形、器用なあなたに V サイン。それではワンコのコーナーでお別れです。バイバイ。バイバーイ。